今から寮の洗濯室に洗濯機行きます。ホットドッグなんで鍵をちゃんと持ちました。行きましょう。アメリカの寮はなんか男女兼用で普通に隣に男の子住んでたりします。で、ここが洗濯室です。こうやってここにもランドリー室って書いてます。では入ってみましょう。今日はラッキーなことに全部使われてません。使われてない。やった。じゃあ操作手順を説明します。よいしょ。まず服とかをパンツだまず服を入れます。よいしょ。で、アメリカの洗濯機はほこり取る機能がついてないんで、こういうのほこり取るやつを100均で買ってみんな日本人の子はポイって入れます。では操作を説明します。いろんな洗濯機があるんですけど、私の家の洗濯機はこんな感じです。まず間違えた。まず洗剤を入れます。洗剤は粉とか液体のを適当に買って入れる感じで、こんな感じかな。柔軟剤とか入れるとこも多分あるんですけど、なんかもうよくわかんないから私はこれで終わりです。で、あとはまずこうやってインサートしてカード、そしたら操作できるようになるんで、コールド、これは何でもいいや、プレミアムでいいや。で、スタートを押す。で、カードを抜く。そしたら、あと30分って出るんで、これは乾燥機の機能がついてないんで別々なんで、洗って脱水するだけで30分ってことです。そんな感じです。それでコールドにした理由は、アメリカは日本だとコールドでしか洗わないんですけど、結構海外だとあったかいお水で洗う習慣があって、でもあったかいお水で洗うと色あせたり色落ちして色が中でミックスされちゃうんで、日本人は冷たい水で洗いましょう。で、洗う優しさとしてはノーマル、プレミアムプレス、デリケイトってあるんですけど、これは適当に操作している感じで大丈夫です。では終わります。またね。ではこれから乾燥機をかけに行きます。ちなみにこのマンションは6階建てで、こういうランドリールームが2つ、3階と5階にあります。よいしょ。で、もう残り0分で出来上がってるんで開けて出します。よいしょ。で、これは取ってたくさん溜まりました。ゴミが分かりますか？すごい溜まってる。で、乾燥機かけます。いろんな再生する機械があると思うんですけど、私のところはこういう画面になってます。で、ミッドテンプラチャー、ノーヒート、ローテンプラチャー、ハイテンプラチャーです。で、特に問題がなければハイテンプラチャーを押しましょう。ニットとか入っている場合はノーヒートにして、あんま縮まないようにしましょう。で、あとはこの、スイカのように、チャージ式の洗濯機のカードをまたここに入れて、スタートを押せるようになるので押します。はい、始まりました。あとはカードを抜けば OK です。はい、これで終了です。あとは1時間待つだけです。じゃあこんな感じでした。